でミニ四駆超速グランプリの新速フェスサイクロンマグナム PRF を当てに行く動画になります。ちなみに現役時代っていうかミニ四駆を普通にやってる時に使ってたボディの一つとしてサイクロンマグナム PRF がありました。はい、それでは聞いていきたいかなと思います。ちなみにアトミックチューンもここから出始めましたね。長距離、懐かしいアトミックチューンって名前、長距離がついてるので、まあ、この一つ欲しいかなと思います。あんまりコインが溜まってなくて、ね、それとしたら最初前半戦ですね。お、しかも見えない。やっぱ強化シャフト。あのきつかモーターってあとなんだよ。感じにはボディをしてるんだ。ほう。ピックアップか。もうモーター多分終わったな。下見るなぁ。はい。ということで、強化ショットってもっと残ったの。この段階でスピード40とかやば。新しかったのかな。ちょっと待って。多分ピックアップ。あ、ピックアップか。この中に2つが当たった強化ショット。ありがとうございます。はい、ということで。どうしよう。まあ、支柱連だからな。まあ、多分2月分として出すかなと思います。はい、ということで。ミニ四駆超速グランプリの2月分でした。引き続きご覧になってください。はい、ということで。ミニ四駆超速グランプリの2021年3月のガチャやっていきたいかなと思います。新速フェスで、ガンブラスター XTO ですね。ミニ四駆の映画でこのマシン出てきて、すげえちっちゃいけど、小学生の頃に見に行った記憶があって、その頃映画館で中に一回入ると、いろんな映画見れてっていう時代で、確か2週見ました。あ、2週見たのかな ?2 週見た気がする。2週見たか、途中から入って、で、もう一回見とかしました。すごい、そういった記憶があります。で、違う映画を見ました、その後。はい、ということで、まあ、ラスト1日で、30連できるので当たるまで行こうかなと思います。懐かしいこのボディ。はい、終了。終了のお知らせです。
何だったのこれ。この、あ、いいじゃん。ピックアップ、軽量、超スピード、ハイスピードゲーム、ブッチ。無事でないんだけど、とりあえず、新パーツを手に入れた。ギアそんな変更しないんだよな。あー、これダメだ。星3でも出るかな。フルベアリング。なかなか当たらん。よし。どうよ。この後。お、レイスティンガー。レイスティンガー。これちょっと嬉しい。ありがとうございます。はじめまして。よし。これなんか来るんじゃない次。最近、ね。まあいいや。まあいいや。レイスティンガー当たった。ありがとうございました。そして、FM チャージ。嬉しいわ。やったレースティンガー。はい、ということで、まあちょっと当たんなかったんですけど、レースティンガーが当たってくれたんで、まあよしとしましょう。はい、ということで、まあ、3月分またやるかわかんないんですけど、まあ、これ一旦終わりにしようかなと思います。終わりじゃねえや。引き続きかもしれない。それでは。ご視聴ありがとうございます。この YouTube 動画では雑談、本格配信、ゲーム配信を主にやっております。また引き続き頑張っていきたいと思いますので、よろしかったら上にあるチャンネル登録ボタンをポチッとお願いいたします。あとグッドボタンよろしくお願いいたします。それではまたお会いしましょう。じゃあね。